はい、皆さんこんにちは。お元気でしょうか？はーい。これめっちゃ久しぶり。この言葉言うのめっちゃ久しぶりって感じですね。本当、前回の更新からだいたい1ヶ月が経過してしまいまして、皆さん本当にお久しぶりです。お元気でしたでしょうか？本当にすみませんでした。もう本当にね、もうこの1ヶ月いろいろありまして、まず私は今フランスに到着して、フランスの生活が始まりました。フランスのナントという町に今住んでいます。なのでこの1ヶ月はね、このナントに行く準備とか、友達に会ったり、家族に会ったりとか、いろいろね、本当にいろんなことを準備する必要がありまして、日本の税金の計算とか金のこと日本の金のこととかね、いろいろありまして、はい。で出発して1週間ぐらいで、時差ボケもね今回そんなにひどくなかったんですよ。いつもね時差ボケがある時って私頭痛がねするんですけど、今回はねそういうのなくて、ちょっと8時ぐらいに急激にくっそ眠いみたいな、そういうことはありましたけれども、特に体調が悪くなるとかなくて、よいと思って、めっちゃいいと思ってたんですけれども、到着して1週間経ったぐらいでびっくりするぐらい重い風邪をひきまして、久しぶりに風邪で寝ちゃって、もうほんと辛くて、あれかな、多分移動とかの疲れとか時差ボケで体が弱くなってたりとか、新しい国に来てもうフランスのウイルスの私は免疫がございませんので、フランスウイルスってフランスウイルスの免疫がございませんので、私は多分すぐに寒いんでね、すぐに風邪ひいちゃって、はい。でその到着1週間でもう今フランスに到着して3週間ぐらい経過したんですけど、未だに風邪が治りません。はい。元気なんですよ。元気だし、レッスンとかしてるんですけど、咳がね止まらないんですよね。はい。あと声が今すごいちょっとイケメンでしょ？わかる？ちょっといつもの声とちょっと違う。イケボ。今私イケボです。はい。イケボになっちゃってですね、ちょっと喉の調子がね、悪いっていうのが続いているんですね。はい。ということで、ポッドキャストを撮るのがなかなか難しくて、すみません。今日もね、本当ね、やっぱ、久しぶりの更新だったんで、ビデオポッドキャストにしようと思ったんですけど、咳がね、結構止まらなくなるので、声だけで、はい。ちょっと編集しやすいから、ちょっとカットしやすいんでね、声のやつは。はい。ということで、すみません。本当は元気に、ボンジュールとか言ってね、元気に登場しようと思ったんですけど、はい。すみません。皆さんはどうですか？今、風邪流行ってますよね。もうね、私だけじゃない。私の友達とかも他のね、フランスの友達とかみんなごほごほ風邪ひいてる方もいて。ね。でも面白いのが、私、あんまりね、最近あんまり風邪っていうものにひいてなくて、コロナとかインフルエンザだったら、ここ数年あるんですけど、こういうがっつり風邪みたいなものをひくのは久しぶりなんですけど、私は必ず喉から来るんですよ。だから咳とか喉の痛みとかすごいそういうのが来るんですけど、その他は鼻水、1日ぐらい熱が出るぐらいなんですね。はい。ただサニーサイドジャパニーズっていう私の会話クラスがあるんですけど、そのサニーサイドジャパニーズの方とレッスンしてる時にその方は風邪をひいた時とか体調不良の時はお腹に来るって言ってました。お腹の風邪なのかな？はい。なので大変ですって言ってて、私今まで風邪ひいてお腹の調子が悪くなったことってほとんどないんですよ。てかないと思う。ね。結
構なんか面白いなと思って。皆さんの風邪、体調不良はどこから来ますかね？頭？もう頭痛とか頭ですかね？あとは鼻、喉、咳、私みたいなタイプか、熱めっちゃ出るとか、あとはお腹が痛くなる人。ね。あと吐いちゃう人ね。とか見ると思うんですけど、皆さんどういうタイプの風邪をひきますでしょうか？ね。いや、私は風邪ひかねえぜみたいな人もいると思うんですけど、はい。そういう人は幸せですね。めっちゃ強い体。いいと思う。はい。私は久しぶりに風邪をひいて、っていう感じです。はい。フランス生活の話聞きたいよね。はい。風邪の話なんてどうでもいいか。ごめんなさい。風邪の話よりフランス生活だよね。はい。私は今、ナントという町に住んでいます。5月にね、1ヶ月間、このナントという町で、お試し生活をして、結構気に入ったので、またナントの町に来て、1年間同じ町にいるかどうかわかんないですけど、多分、いると思う。はい。結構好きですね、この町が。はい。今、アパートを1年間借りて住んでるんですけど、特に問題はないですね。はい。特に問題はない。ちょっと、シャワールームの壁が、壊れてたりとか、キッチンのコンロ、火をつけるところね、が壊れてたりとか、ディッシュウォッシャー、食洗機ね、が壊れてたりとか、あとはヒーター、部屋のね、暖かくするヒーターが壊れてたりとか、あとはお湯を沸かす電気ケトルですね。ケトルが壊れてたりとか、そんな感じなんで、特に問題はないです。はい。特にね。はい。それぐらいです、問題があるのは。ね。あとはね、アパートの下にバーみたいな、パブみたいなのがあるんですけれども、夜中にナイトクラブみたいな感じでイベントをやって、寝れないぐらいうるさい時があるとかね。それぐらいです。はい。全然問題じゃないです。全然問題ない。ね。ははははははは。でもですね、私はこのアパートね、結構気に入ってるんですよね。ナントの街の中心に、結構近いっていうか、中心にアクセスがしやすくて、近くに、美味しいベーカリーがあったり、あと、歩いて5分、10分でスーパーがあったり、あと、アパートの目の前に、トラムの駅があったりとか、はい。そんな感じなので、あとカフェも美味しい、いいカフェも、このアパートの裏にあったりとか。はい。場所的には問題ないです。そんな感じです。まだ3週間しか経ってないのと、本当にね、よく聞かれるんですよ。はるかさん、フランスで何してるんですかって聞かれるんですけど、マジで日常生活。本当にただの日常生活を送っています。特に日本の生活と特に変わらない。別に語学学校に行ってるわけでもないし、フランスでアルバイトしてるわけでもないので、今まで通りこの日本語の先生として日本語のレッスンを、家でやってるぐらいなので、特に変わったことはね、ほんとないんですよ。はい。でもそれがいい。逆にいい。やっぱ私は旅行がすごい好きで、海外旅行も日本旅行も好きなんですけれども、昔っていうか、数年前とかは、すごい、観光地に行って、綺麗な景色とか、そういうものを見るのが好きだったんですけど、ここ数年は、どっちかというと、地元の人と同じような生活を送る、海外で。っていうのが結構好きで、だから観光地に行くってよりは、本当その街に慣れる、その街の生活、街の空気に溶け込む、街の中に入るみたいな感じが好きなので、このナントの街っていうのは、いい意味でも悪い意味でも、何もないの。観光客ゼロ。本当に、ゼロって言ったらちょっと申し訳ないんですけど、ほぼいない。本当観光客がいなくて、本当普通の街なんですよ。だからすごい生活しやすくて、本当に普通の日常生活を
送っています。でも、例えばなんかスーパーに行ったら、日本ではない食材がいっぱい売ってたりして、すごいなんか、日常の小さいワクワクがある、みたいな。なんか、ちょっと日常生活がキラキラしてるみたいな感じですごく楽しいです。大きな変化はないんですけどね。はい。例えばなんかフランスのスーパーとかに行ってなんか全く見たことないフルーツを買って食べてみたり、なんかまずかったり美味しかったりするんですけど、やってみたりとか、なんか今までそんなにパスタとかバケットとか、じゃがいもとかの料理作ったことないけど、フランスにいっぱい売ってるから、ちょっと買って食べてみたりとか。うん。あとね、フランスはね、ビオっていう、オーガニック食品。前もちょっとポッドキャストでお話ししたんですけど、オーガニック食品がすごく一般的にね、売ってるんですよ。そう。ね、値段も高くない。から、ビオって書いてある食品を選んでみたりとか、あとはフランスの人って、いや、よくわかんないですけど、多分だけど、なんかフランスのスーパーに行くと、必ずこれはフランスで作られたものなのかどうかっていう、なんかマークみたいのが、なんか絵が描いてあるんですよ。これはフランス産です、みたいな。国産です、みたいな。そういうのが書いてあって、多分フランスの人はすごく国産に意識してるんだなと思ってるんですね。で、なんかそれを私もちょっとピックアップしてみて、国産だからこれ買おうみたいな。これはスペイン産、お隣の国、ちょっとやめとこうみたいな。スペイン産が悪いわけじゃないよ。ごめんね、スペインの人。そういうわけじゃなくて、なんか国産にこだわってるんですよね、フランスの人って。多分。本当に、いっぱい書いてあるから、フランスで作られてるよみたいな。だからそれを選んでみて、そのビオっていうオーガニックを選んでみて、あとは、なんて言うんだろう。レーティングみたいなのが書いてあって、この食材がなんか体にいいか悪いかみたいなレーティングが書いてあるの。A, B, C, D, E まであるんだけど。で、この食品は C です、みたいな。真ん中。で、この食品は A みたいな。めっちゃ体にいいとか環境にいいみたいな。だからそういうレーティングとか見て食材を決めてみたりとか。ほんとフランス面白い。そういうなんか、そう。その食材へのこだわりがフランス人は強いんだろうなっていうのが、そのスーパーに行くと見えてくるんですよね。日本だと、最近はそういうそのオーガニック食品とか、そういうなんかもっと体にいい、環境にいい、なんか地球に優しいみたいなもの、食べ物っていうのが注目されてますけど、まだまだ日本はそういうのはなんかこう、あんまり進化してない感じ、発展してないっていう感じがあります。でもフランスは全然違う。それが私的になんか面白い。あとはですね、フランスのスーパーの話ばっかり。もうスーパーばっかり行ってるからさ、スーパーの話しかないんだけど、スーパーに行くと、生産者の顔がね、そのパッケージに書いてあるの。例えば牛乳とか、卵とか。私が最近よく買ってるのは、喉が悪いので蜂蜜をよく買ってるんですけど、蜂蜜のパッケージに、生産者のおじさんのね、顔が書いてあるの。この人がこれを作りましたよっていう。そう。で、いろんな人の顔が書いてあるの。で、この商品を買うと、多分なんかこの人に、なんかお金が支払われるというか、っていうなんか多分フェアトレードみたいな感じなのかな。アピールしてるんですよね。そう。で、なんかね、本当おじさんの顔とかね、おばさんの顔とかがいっぱい書いてあるの、食べ物に。で、私はいつもこのおじさんおばさん選びを楽しんでます。今日はこのおじさんにしよう、みたいな。このおじさんすごい優しそうだからこのおじさんにしよう、みたいな感じで、いつもスーパーに行くと、そのおじさん選びをね、楽しんでおります。はい。ね。そういうね、楽しみ方。誰もこういう遊びをしてないと思うんですけれども、私はね、やっぱ新しい国に来たので、新しい楽しみ方を自分で見つけて、はい、生活を楽しんでおります。はい。マジでこんな感じ。特にない。あとは、ストラスブールに行ったか。ストラスブールっていう、フランスの、なんかドイツ側、もうほぼドイツみたいなところにある町、もうほぼドイツの場所に行きました。はい。ストラスブールはね、クリスマスマーケットがね、とっても有名なんですよね。フランスで一番大きいクリスマスマーケットかな。
そこに行って、もうめちゃめちゃ風邪ひいてたんですけど、その時もうめちゃめちゃ体調悪かったんだけど、もうなんか行くしかない、もうチケット買っちゃってるしさ、もう行くしかねえと思って、クリスマスマーケット見たいじゃんね。そんなフランスで一番とか言われたらもう行くしかないじゃん。なんか12月のねチケットが超高くて、もう11月のチケットだけ安かったんで、そうチケット取ってみたんですけど、風邪ひいちゃったみたいな感じなんですけど、でちょっとね風邪ひきながらもストラスブールに行ってクリスマスマーケット見てきました。私のインスタグラムに写真をアップしてるので、気になる方はぜひ見てみてください。とても面白かった。もうすっごい豪華。もうイルミネーションとか本当街中がクリスマスだった。すごい可愛くて、めっちゃ人もいっぱいいたけど楽しかった。クリスマスって感じ、クリスマスですって感じの街でしたね。本当になんかめっちゃでっかい木のクリスマスツリーがあって、なんか本当にビルみたいな高さのクリスマスツリーがあったので、本物の木なのね。本物の木を使ってるので、こんなでっかい木どこにあんのってぐらいでっかい木のクリスマスツリーだったから、ちょっとそれが気になりましたね。なんかもう綺麗なんだけど、それよりもなんかこんなでっかい木どうやって用意したのっていうことに私はすごい気になってしまったんですけど、はい。あとはですね、なんかそうクリスマスマーケットではなんかクリスマスマーケットに売っている食べ物を食べました。はい。なんかチーズとじゃがいもの料理が多かったんですけど、美味しかったですね。美味しかったんですけど、残念ながらね、私はね風邪をひいていたので、で喉とか鼻が死んでたので、その時味がね半分ぐらいしか分かんなかった。悲しい。なんかチーズとじゃがいものなんか料理を食べたんですけど、なんか多分美味しいみたいな、なんか 50% ぐらいしか分かんないから、なんか多分美味しい食べ物、これは多分じゃがいも、これは多分チーズかなみたいな感じで食べました。はい。次回はねちょっと体調をもっとね体調が元気な時にもう一度ねストラスブールのクリスマスマーケットに行ってみたいなと思います。でもすごく素敵な場所でした。おすすめです。はい。でもね、このナントの街もね小さいんですけどね、クリスマスマーケットが今もう始まっておりまして、ナントの街はねそんなにやっぱりストラスブールよりもその豪華なイルミネーションがあったりとか、そのでっかいクリスマスツリーがあるわけじゃないんですけど、なんかローカルなお店が出てたりとか、ローカルフードとかすごいあって、なんとのクリスマスツリー、クリスマスツリーじゃない、クリスマスマーケットもいい感じです。はい。もっと地元感があってね、いいと思いました。はい。またなんかね、あったら、最近インスタグラムでなんか写真をアップし始めてるので、皆さんよかったらフォローしてください。以上です。ちょっと喋りすぎちゃったね。はい。次回のポッドキャストは何を話すか全く決めてないですけど、まだまだね、なんか喋りたいことは今まだいっぱいあるので、この1ヶ月間喋れなかったこと全部話します。はい。ということで、以上。はい。今日話した話、またトランスクリプトを作りますので、私のウェブサイトをチェックしてみてください。あと X もあんまり更新してないんですけれども、インスタグラム、YouTube こちらのフォローもお願いいたします。インスタグラムで最近なんかストーリーとかなんか写真とかやってるので、ぜひ見てみてください。はい。YouTube はね相変わらず、やってます。はい。あとはサニーサイドジャパニーズという私と他の先生たちとやっているグループ会話クラスがあります。こちらの新しいメンバーも募集しております。会話レベルがですね N4 以上の方向きです。でレベルは3つあって、一番上の上級者は普通にもうなんか普通に日本人レベルの会話ができる人たちが、いるので、挑戦したい方、会話練習したい方、ぜひ、メンバー登録してみてください。で、クリスマスイベントをね開催する予定で、
12月14日、もうメンバーだけなんですけれども、メンバーになってくれた方は、クリスマスイベント参加できますので、まだ間に合いますので、ぜひチェックしてみてください。はい。そうね、フランスに行く前にね、サニーサイドのメンバーとね、オフラインで東京でね、ちょっとご飯を食べまして、すごく楽しかったですね。なんか本当サニーサイドジャパニーズが始まって、まだ1年経ってないんですけれども、なんか本当にいいメンバーが集まって、本当にいい出会いというか、なんか嬉しいですね。なんか実際に会えたことがすごく嬉しくて、はい、また皆さん会いましょうね。はい。あと何だったっけな。あとペイトリオンですね。こちらのメンバーも募集しております。ペイトリオンではですね、私のもう一つのボーナスポッドキャストで、おやすみポッドキャストっていうもっとカジュアルなね、ポッドキャストを配信しております。こちらも今ちょっと1ヶ月ストップしちゃってる状況なんですけど、今週からまた始めていこうと思ってますので、よろしくお願いします。はい。あとはこのポッドキャストのエピソードの、言葉を勉強できたりとか、できます。ぜひチェックしてみてください。そして来年の1月からですね、ペイトリオンリニューアル、大きくリニューアルする予定です。はい。今のメンバーのコンテンツはあんま変わらないんですけれども、新しく、言葉と漢字を毎週勉強できるような、コースを作る予定です。はい。毎週なんか漢字テストをやったりとかするような、結構本当に漢字と言葉に、フォーカスしたコースになります。詳しいことはまたお伝えしますので、来年の1月から始まる予定です。はい。あとは、月1回ペイトリオン限定のズームで話そうというズーム会を開催する予定です。これも来年から始めますので、興味ある方ぜひチェックしてみてください。はい。終わりかな。特にないね。はい。あっという間に気づいたら12月になってて、本当にそろそろなんか2024年振り返りのビデオを撮らなきゃいけないね。毎年撮ってるんですけど、いやー2024年は凄まじかったっすね、私的に。なんか何を話して何を振り返ればいいのか、自分の中でもちょっと整理できてないんですけれども、年末にまたアップします。はいね。もう2024年終わるか。早いわね。いろんなことがございましたな。はい。ここで振り返ってどうすんのって感じだよね。はい。危ない。ということで皆さん、風邪ひかないように、私みたいにイケボにならないように皆さん気をつけてください。はい。ということで、また次回。さよなら。